雨が続いた先週、佐那河内村では山から水蒸気が昇る幻想的な風景が見られました。村内を流れる園瀬川です。早くなった流れが水際の野井原の茂みを洗っていました。増水した川の中、お尻を濡らさないようゆっくりとダイサギがやってきます。魚を見つけると、残念、捕まえたかと思いましたが、つかみどころが悪かったのでしょうか、逃げられてしまいました。こちらは川沿いで見つけた立派なもみじの木です。新緑の中にピンク色のものがたくさん見えますよね。これ全部もみじの種なんです。風に乗って飛んでいけるようプロペラみたいな形をしているんだそうですよ。初夏の優しい雨に包まれた村の風景に出会えました。